観音小屋はお休みでした。続行します。駒止町屋通過。現在標高892メートルです。青空出てきましたね。この谷を降りたあたりがちょうど作事小屋になります。風が強い尾根を渡る風が。函館山荘でですね、
ど天神尾根分岐に差し掛かりました。花立山荘到着です。ここはなかなか景色がいいんです。ほら、ラストの上りです。折り返してですね、途中の分岐で鍋割山の方へ向かいます。もうしょうがないですね。はい、途中まで降りてきた人がみんな登り返して引き返していっちゃった後なのでなんか
大倉尾根ルートとは思えないほど誰もいなくなっちゃいました。相模山。楽しく安全にそれではまあここからはいはいありがとうございます。西山林道に出ました。時刻はちょうど2時。まあちょっと予定よりもね相当ビハインドしちゃったんですが、まあそれでもこちらのルートを選択していろいろ新しいものが見れてよかったと思います。なんだかとてもいいです。林道終点です。それでは大倉方面に行って自転車をピックアップして帰りたいと思います。山火事で大変な騒ぎになっているところで自転車取りに行くっていうのが大変なんか恥ずかしい感じですけれどもとりあえずブロンプトン取りに行きます。